こんにちは、まるさんです。つい本屋さんで、あるいはコンビニの店頭で、あるいはネットを見て、ね、あのネット通販サイトでポチッとクリックしてしまって、買ってしまった雑誌を紹介するコンテンツを作っております。ちょっと今回は満を持してといいますかね、こういうのが出たのかという本でございます。雑誌かと思ったら実際本、単行本で出てました。今日紹介するのはこれです。フィルムメーカーズ期待の映像作家シリーズということで、フィルムメーカーズ、ナンバー20、いよいよ出ました。大林信彦監督です。本当にね、この一冊に大林信彦監督作品のこれまでの作品がね、もうギュッと凝縮されたような内容でして、一ファンとしてはもうこれに勝る本はそうそうもないかなと思うぐらいです。まず表紙がですね、これは分かりますよね、分かるかな、原田知世さんが出た時をかける少女でしょう、それから薬師丸ひろ子さんの出た、狙われた学院、それから自らリメイクした、転校生で、どんどん7なのかだったりとか、これは、この空の花かな、でなぜかここに金田一耕助の冒険が入っているという不思議な表紙でございます。見てみましょう。ページを開けるとね、あの監督の優しい笑顔がねあるんですよ。もうね、僕もそうしたいなと思ってるんですけど、年を取ってからね、こうピンク系の服が似合うおじい大人おじいさんに失礼おじいさんになれたらいいなと、僕もこの写真見て本当に思います。まずこちらの写真ですね、ブラックジャック瞳の中の訪問者、ブラックジャック宍戸錠さん、それから狙われた時の薬師丸ひろ子さん、天国に一番近い島の方のですね、これが原田知世さんと、その下、彼のお友達、彼女の島、原田喜和子さん、智恵さんのお姉さん、それから天候生さよならあなたですね、あとその日の前に、これもね、結構悲しいというか、そうね、に人の最後みたいな。で、比較的最近の作品のうちですね、この空の花、長岡花火物語、それからの7なのか、そして、この間ありました、花形にですね、すごいんですよ、この映画が。まあどうすごいか説明はできないぐらいどうすごいんですけどね。で、まずこの本、何が書かれているかというと、まず、フィルムメーカーズ20、大林信彦、今、口絵のところでしたね、それから、大いなる女装ということで書かれています。僕もね、大林信彦監督作品、昔からもちろん知ってはいるんですよ。時をかける少女もリアルタイムで劇場で見たいなと思いますし、あとそうですね、漂流教室とかね、梅津和夫さんの漂流教室を原作にした映画があるんですけど、それも見ているんですが、まあ、とある年のとある作品をきっかけにですね、まあ、その作品との出会いをきっかけに、うわやばみたいな状態になって、実は今日に至っております。本当に日本の映画監督の中で多分大林信彦監督の中ではダントツですね。もともとコマーシャルでね出てきた方で、いわゆる外国人タレントを使った、チャールズ・ブロンソンが出たね、マンダムっていうのがあるんですけど、とかあとソフィア・ローレンが出てきたラッタッタっていうやつ、あれを実は作ったのが大林信彦さん監督なんですね。でその監督が、まあ、ハウスという映画で、まあ、いわゆる、まあ、映画作家なんていうのかな、出てくるんですけど、必ず大林監督の作品のオープニングにはこう「ア・ムービー」って字が出てきて、まあ、一つの映画一つの小説みたいなね、そんなのがありました。今ちょっとザラザラと見ていっちゃいましたけど、結構ね、虚構の世界なんですが、大林映画の中にいうのかな、こう嘘から出た誠みたいな、虚構を描くんだけど、虚構を映すんだけど真実を描くみたいな、そんなのがよくあります。女優さんのインタビューがありますね。秋吉久美子さん、秋吉久美子さんは
清志久美子さんはね、異邦人たちの夏ですね、あの時に、片岡鶴太郎さんと夫婦役をしていい感じでした。まあ、インタビューね、それがあって、それから常盤貴子さんのインタビューがあります。このね、大林監督全映画作品ガイダンス、これがねすごいんですよ。もう一作一作に細かくお作品の紹介といいますかね、書かれています。この、全体を構成まとめている樋口直文さんが書かれているところもあるんですが、これねちょっと面白い、まあハウスからあります。ハウスから、それから瞳の中の訪問者、あと、振り向けばいいっていうね、わかるかな、僕たちの世代というと三浦友和、山口百恵っていう、そんな2人が出た、監督が言うにはこの作品をきっかけにして2人は結婚したと言ってるらしいですけどね。金田一耕助の冒険、これをね、金田一耕助の冒険を抱えているのは手塚誠さん、手塚治虫さんのご子息息子さんですね。でこの中でちょっと面白いのがあって、例えば時をかける少女のこのガイダンスの文章を書いているのが高柳良一さんです。これは当時のこの作品の中でいわゆる、深町君を演じた方ですよね。今もう映画の世界にはいないそうなんですが、その高柳さんが書いてますし、あとね面白い方とかね、天国に一番近い島はなぜか鳥美希さんが書いてるしで、あと寂しんぼ、富田康子さんが出たやつね、これ書いてるのは中村ゆり子さん、ピアニストの方が書いてます。ショパンのね、いい感じですよね。それからね、これはねちょっと面白かったのは、漂流教室、先ほどちょっと紹介しましたけど、賛否両論ある中でですね、漂流教室って原作とあまりにも近いすぎるんじゃないかと、もちろんあるんですが、これを書いているのが特撮監督というか特撮映画で有名な樋口真嗣さん監督がこの漂流教室について書いています。それからね、意外と僕好きなんですけど、日本純情伝、おかしな二人、モノクル欲しき人々の群れ、実はこの後優子悲しむっていう字が入るんですけど、これを認め真由美さんが書いておりましてですね、これちょっと面白いのは、実は竹内力さんが出てくるんですよ。で正直言ってね、この日本純情伝おかしな二人、モノクル欲しき人々の群れ、実は出てた竹内力さんと今の竹内力さんを比べると同一人物には見えないくらいすごいです。そうなんですよね。でもこれすごくいい、映画の世界が本当に好きなんだなっていう作品ですよね。先ほど紹介した偉人たちとの夏、そして北京のスイカ、これもね途中天安門事件が起きてちょっと空白の秒数があるんですよ。それから高校ですよね、1991年になるのかな、僕に一番衝撃を与えた大林信彦監督作品は実は2人という映画です。中島智子さんと石田ひかりさんが出る映画なんですけどね、この後石田ひかりさんは大林監督のもう一つの作品、遥かノスタルジーというのを出るんですが、もうこの2つの作品で僕はもうノックアウトされてしまいました。何を隠そう、その遥かノスタルジーを見たいがために僕は夕張の国際ファンタスティック映画祭まで出かけていったというぐらい、実はもうダメですハマってしまいました。まあ、この辺りから実は僕監督作品にすごく惹かれるものがあって、まあ、いろんな書いてるものですよね。先ほどまあ、映画監督なので作品で全て表せだという意見もあるんですけど、僕はそうではなくて、その作品を作る背景バックグラウンドをこうやってテキストなり文章なり、あるいはなんだろうな、本で読むというのはありなんだろうなと思っています。本当にこの、2人とそれから遥かノスタルジーの2本は僕の今の僕を作っている映画が何本かあるうちの結構大きい2本ですね。行きましょう。水の旅人、あ、これね、水の旅人サムライキッズっていう名前なんですけど、これを書いているのが映画監督の小中和也さんですね。これもすごいんですよ、ハイビジョンで撮ってるやつですよね。
山崎努さんがこう一寸法師をやるんですよね。とかですね、女盛り、これ吉永小百合さんが出てた。それから明日、これね、船沈んじゃった船が出て、こう夜な夜な浮かび上がってくるんですよね。本当に大林監督の映画の中でこう死んだ人と出会うみたいなものって結構あって、そこは嘘なんだけど、そんなことありえない、そういうことなんだけど、そこにこう人の心の真実を描くみたいなところがすごくあります。安倍定事件を書いた定っていうのもありましたね。風の歌が聞きたい、これトライアスロンの聴覚障害者の二人夫婦の、トライアスロンの映画ですね。霊廟伝説はこれの化け猫映画、あの夏の日飛んでるおじいちゃん、これも良かったですよね。これね、言っちゃいけないのか、言っていいのか、結構これもいい好きな映画です。それと、ね、唯一僕が大林監督作品の中で実は見てない映画が実は1本だけあって、でそれがこれ淀川永春物語神戸編さいならっていう映画、実はこれだけ実は見てないんですよ。なのでどっかで見る機会があったらぜひ見たいなと思っています。国別は見てますね。これは結構ね、国別とか22歳の別れとか、あ、名残雪22歳の別れとか、あのかぐや姫というフォークグループがいたんですが、そこにいた伊勢正三さん、まあ、22歳の中で名残雪、まあ、その歌を作って かぐや姫を解散した後に風っていうバンドで活躍してたんですけど、まあ、その庄屋の歌をベースにした作品ができてます。それから理由、これも不思議な映画でしたね。証言だけで作っていくやつです。そして、天候先生ならこれ尾道じゃなくて長野市善光寺で撮ってるんですよね。善光寺と、そう、長野市善光寺との前と小布施で撮ってるんです。あ、22歳の彼がここに来るのか、でその日の前ですよね。そしてここです、この空の花、長岡花火物語、です。これがですね、実はこれとそれからあとね、AKB48 の So Long という曲があるんですけど、そのプロモーションビデオも実は一緒に見ておくといいです。東日本大震災、それから、新潟の大きな震災で、その長岡の花火がいわゆるなんていうのかな、こう供養というか、まあ、そういう花火行ったんですよね。まあ、そんなのがあって、これも時代がこう戦時中と今とこう入れ替わる、あ、入れ替わりはしないんだ、交互に出てくるとかね、そういう不思議な映画なんですが、結構ずしんときます。そしてのの七七日です。これは北海道で撮ってましたね。やっぱりこれを作るまでの過程っていうのが結構いろんな物語があったそうです。芦別というところでやっぱりその映画の学校っていうのをやっていて、そこで、まあ、中心だった方が亡くなられてなんて話が実はあって、これもなかなかのの七七日、七七日なので七七四十九日のことなんだそうです。これを書いているのが映画監督の今崎明義さんがこれを書いてますね。そしてこれか、花形見、これはどうたらいいんだろうっていうです。戦争なんか生き物かって。これも花形見そのものは実は段和夫さんの小説を映画化をする、これがもう監督の二十数年来の願いだったみたいで、それがこう作品になりましたというところです。そして今最新作ですね、今撮り終わったのかな、もうクランクアップしてると思うんですが、海辺の映画館キネマの玉手箱というのを今作っているそうです。これもまたある年から監督が本当に今の時代戦争に向かってるんじゃないかって危機感を持ってながら、今の若い人たちにそのことを伝えたいっていう思いがすごく強くなっていて、この海辺の映画館もまさにそういう、もう二度と戦争を起こしてはいけないっていう気持ちの表れとして作られるようなことが書いてありました。で、最後対談ですね、大林信彦はいつも僕らのヌーベルバーグだったということで、これはどうだろう、ちょっとね、
犬堂一心さんと手塚誠さんと岩井俊二さんと樋口直文さんと、監督のお嬢さんである大林千組さんと 1,2,3,4,5 人の対談というかトークです。これ中身濃いな濃いな本当に。まあ言ってみれば大林チルドレンみたいな監督さんクリエイターたちがいて、あの今崎さん明夫さん今崎明夫さんとか、それから小永和也さんとか、先ほど手塚誠さんとか、もうそうそうたるメンバーがね今います。というわけでですね、この映画のデータに関してもたくさんありますし、それぞれどういう映画なのかということの、まあ、ガイドというか解説もあります。あと、ミュージックビデオとかもあるし、テレビドラマとかね、その辺のこう作品リストも後ろの方についてますですね。昔ね、こういうページがピアにあったんで、ピアのね、日本の映画とかね、世界の映画みたいなやつであったんですけど、今出なくなっちゃって、一つの映画の作品をこう細かく書いてるのも、まあ、言っちゃえばウィキペディア見るって話なのかもしれないんですが、こうやって本になるといいなと思います。それとあと、この後編ですね、後ろにある、ちょっと、あ、これ、寂しん坊の時の階段落ちの撮影のシーンとかね、そんなのもあります。それからこの本の執筆者のプロフィールは全部書いてありますので、どういった方が書いたかってこともわかります。すっごいいいですよね。本当にこの台底、台底じゃない、台底、枕のそばに寝るときのそばに置いておきたいぐらいの本でございます。フィルムメーカーズ20、大林信彦。責任編集樋口直文さん、これ宮脇出版って社長でいいのかな。で表は、まあ、さっき説明した写真ですけど、裏は、この空の花の長岡の花火の写真です。長岡の花火まだ見に行ったことないので、どっかいつか機会があったらぜひ長岡の花火、見に行きたいなと思っています。お値段はねちょっとするんだな。本体価格で1800円プラス消費税です。おすすめ。富士山見るなら山中湖。チャンネル登録高評価もよろしくお願いします。